茶テレビ始まるよ。皆さんこんにちは。パソチャ TV へようこそ。今日の知っておくと便利な操作は、Excel の表をコピーして行列を入れ替えて貼り付ける方法をご案内したいと思います。画面をご覧ください。画面では11月、12月、1月、2月の予定表が表示されています。この11月と12月の予定をコピーして別シートに行列を入れ替えて貼り付けたいと思います。それではやってみましょう。最初に貼り付け先のシートを追加します。こちらのシート1の隣のプラス新しいシートをクリックします。新しいシートの名前がシート2になりました。貼り付ける前に少し準備をしていきます。ページレイアウトタブをクリックします。サイズは A4。印刷の向きは横。余白は狭いをクリックして選択します。続いて行と列が交差する左上の全セル選択ボタンをクリックします。シートのセルすべてが選択されました。列幅を設定していきます。列と列の間どこでも構いません。画面では C 列と D 列の間にマウスをポイントします。マウスの形がこのようになりましたら、マウスの左ボタンを押したまま列の幅が4ぐらい、ぴったり読んでなくても構いません。4ぐらいになりましたらマウスを離します。すべてのセルの列幅が4ぐらいになりました。できましたら何もないところでクリックして選択を解除します。セル A の3をクリックして選択しておきましょう。先ほどの予定表が表示されていたシート1をクリックします。今回は11月の予定と12月の予定、この2つの表をコピーします。セル B の1からセル J の34までをドラッグして選択します。ホームタブをクリックし、コピーをクリックします。シート2をクリックします。セル A3 をクリックします。ホームタブより貼り付けボタンの下向きの矢印をクリックします。いろいろな貼り付け方法がありますが、この中の形式を選択して貼り付けをクリックします。形式を選択して貼り付けダイアログが表示されました。右下の行列の入れ替え、こちらをクリックします。チェックが入りましたら OK ボタンをクリックします。シート1の横書きの表がこのように行列入れ替えて貼り付けられました。一度何もないところでクリックして選択を解除します。では行列逆になった表を整えていきましょう。列 D から列 AH までをドラッグして選択します。ホームタブよりセルグループの書式の下向きの矢印をクリックします。列の幅をクリックします。セルの幅ダイアログが表示されました。先ほどだいたい列の幅は4ぐらいに設定をしましたが、こちらで改めて設定していきます。列の幅を4と入力して OK ボタンをクリックします。続きまして、セル B の3をクリックします。ホームタブより、ハサミのマーク、切り取りをクリックします。セル C の2をクリックします。貼り付けをクリックします。次にセル A の6をクリックします。ホームタブより、ハサミのマーク、切り取りをクリックします。セル AH の2をクリックします。ホームタブより、貼り付けをクリックします。貼り付けられた
2023年、こちらの配置が幹揃えになっていることを確認します。なっていなければ幹揃えをクリックしておきましょう。続いてセル B の8をクリックします。ホームタブより切り取りをクリックします。セル C の7をクリックします。貼り付けをクリックします。セル A の11をクリックします。ホームタブより切り取りをクリックします。セル AH の7をクリックして、貼り付けボタンをクリックします。配置は右揃えになっていることを確認します。11月の予定と12月の予定、こちらの間を少し開けましょう。1行開けたいと思います。行7をクリックします。ホームタブよりセルグループの挿入の下向きの矢印をクリックして、シートの行を挿入をクリックします。続いて行7のすぐ右下に挿入オプションというハケのマークが表示されているかと思います。こちらの右側の挿入オプションの下向きの矢印をクリックします。一番下の書式のクリア、こちらをクリックします。行7の書式がクリアされました。列 B、 こちらを削除します。列 B をクリックして選択しましたら、ホームタブよりセルグループの削除の下向きの矢印をクリックします。シートの列を削除をクリックします。列 B が削除されました。次に行5と行6、行11と行12の高さを高くしていきます。行5から行6までをドラッグして選択します。続いてキーボードのコントロールキー、こちらを押しながら行11から行12を選択します。画面のようになりましたらマウスを離します。その後にコントロールキーを離します。画面のように行5、行6、行11、行12が選択されている状態で、ホームタブよりセルグループの書式の下向きの矢印をクリックします。行の高さをクリックします。セルの高さダイアログが表示されました。行の高さに入力されている数字は消していただいて、こちらには126と入力して OK ボタンをクリックします。行の高さがだいぶ高くなりました。続いてセル B の5からセル AG の6までを選択します。文字を縦書きに入力できるように設定していきます。ホームタブより配置グループの方向の下向きの矢印をクリックして、縦書きをクリックします。こちらの予定 AM、 予定 PM、 こちらも縦書きになりました。画面のように項目が上下中央に揃っています。項目は上下中央で良いかと思いますが、他の予定を入力する欄、こちらの書き出しが中央から書き出しになりますので、こちらは上揃えにしていきましょう。セル C の5からセル AG の6が選択された状態で、配置グループの上揃えをクリックします。同様に12月の予定の行の高さを高くしたところも同じように設定していきましょう。ではセル B の11からセル AG の12までを選択します。ホームタブより配置グループの方向の下向きの矢印をクリックし、縦書きをクリックします。続いてセル C の11からセル AG の12までを選択します。配置グループより上揃えをクリックします。ではここに何か入力してみましょう。はい、セル
デーの12には忘年会と入力しました。縦書きに入力ができました。予定表の体裁はこれで整いましたが、印刷をする場合 A4 用紙1枚に収めたいと思います。このままですと1枚に収まっていないので何枚も印刷されてしまいます。ページレイアウトタブをクリックして、拡大縮小印刷グループの右側のページ設定と表示されるその他ボタンをクリックします。ページ設定ダイアログが表示されました。ページタブをクリックします。拡大縮小印刷の中の次のページ数に合わせて印刷、こちらをクリックします。横1、縦1、これで1枚に印刷されます。できましたら OK ボタンをクリックします。ファイルタブをクリックし、印刷をクリックします。プレビュー画面が表示されました。このように1枚に収めることができました。戻るボタンで画面を元に戻しておきます。あとはシート1の方に飾りとしてありましたイラストなどをシート2にコピーして貼り付けていただいても良いかと思います。よかったら私たちと一緒に練習しましょう。いかがでしたでしょうか。表をコピーして行と列を入れ替えての貼り付けは意外と簡単にできます。貼り付けた後の書式や体裁を整えるのに少し時間がかかるかと思いますが、ぜひこちらの動画を見ながらやってみていただければと思います。予定表などの1日2日の書き出しが右側から書き出すことができる設定方法はパソチャ TV の他の動画でご紹介していますので、こちらも合わせてご覧いただければと思います。それではまたお会いしましょう。ありがとうございました。嬉しい、楽しい、パソチャ TV、また